はい、どうも、はじまきよしろです。まあね、何らかの、何かで、何かのなんか、なんかね、もう、裏の、うわーっていうね、闇のパワーがね、通じて、なんかもう、まあっていうな、ならみたいなね、もう宇宙の法則みたいな、なんとなくね、まあ、はじまの法則によって、導かれた皆さん、チャレーチ、こんにちは、こうおはようございますとかこんばんはとか言わないです。僕はこんにちはって言いたいんで、僕はこんねーでなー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 って言いたいから、みんなそれこんにちはに合わせなきゃいけない。こんにちは合わせなきゃダメ、こんにちはに合わせなきゃダメだって。どうすりゃいいの、まあ、時間歪めりゃいいんだよ。そんなね、すごいなね、リーマン予想解いとけよって、リーマン予想解いとけよっていうくらいね、簡単に時間歪めりゃいいんだよみたいに言うなんて、まあね、まあ、始まる急所ですけど、まあ、自己紹介、とか言ってね、自己の紹介とか言ってね、そういうボケ挟もうかなと思ったんですけど、そう、他になんか、ボケれないっていうね、僕、ボケれないんでね、いや、真面目なんで、はじまきよしろって言います。まあね、はじまきよしろです。で、年齢はね、わかんないです。今。今歳ですね。まあ一応、この動画撮ってる時は15歳。で、まあ、僕は多分なんかね、まあ、デブのくせに長生きするんで、まあ、1500億歳くらいいくと思います。はい。で、性別ですね。実は男なんですよね、みたいなね、その、いや、なんかでもね、こういうのディスっちゃいけないんですよ。センシティブっていうかな、センシティブだっけ？なんだ、ごめん、センセンシティブって俺呼んじゃってるけど、そのちょっとかっこいい言葉使いたい病みたいな、センセンシティブって、絶対存在しねえよな。センセンジティブって、センシティブ。センシティブとは、なんでこれ。センシティブなんだ。センシティブな話題っていうかね、性別実は男なんですよって。あるじゃん、そういうの。なんか。いや、でもなんか、ああいうの見ると、なんかね、いやもう、いや、男になったんだったら、それでなんか元女子とか言うのを、って思っちゃうんですよ、なんか。でも、そういう人の動画見てないから、いや、そういう批判をするわけじゃないけど、まあ、結局数字だよね。だから、そんな男としてやってんだったら、元女子とか言わなくて、一応男、男です、みたいな感じで、やってこう、やっていけばいいじゃん、みたいな。元男ですとか、言わなきゃいいのになぁ、とか言う俺の性格の悪さが出ちゃうんですよ、そんなね。俺だってなんか、元赤ちゃんだし、みたいな。いやでもこういうなんかそういうのわけがあるんだろうね。まあそういういろいろ悩んでる人がいると思うから、その人たちに対してって思うかもしれないけど、どうなのかもしれないけどね。まあ数字ですけどね。汚い大人やだほんまっていうね、俺が一番汚くなりそうですね。もうね、もうなんか物理的にもなんか精神的にもなんか、物理的っていうかもう外面的にも内面的にも、もう内外どっちも、外内、内外、外内外、内外、どちらともね、汚いですよ、もう。もう不潔だし、不潔だし、性格も汚いっていう、汚い、黒いって、やべえな、それもうな。汚物の結晶体じゃん。汚物の権化、汚物の結晶体、汚物の化身、もはや汚物。汚物より汚物、汚物に謝れ。ということで、はじまきよしろです。まあ、自己紹介動画なんですけど、そのね、真面目に自己紹介するわけないんですよ、僕が。真面目に自己紹介するっていうボケはあと3000年後くらいにできます。ようやく。解禁されます。真面目ボケっていうのはね。めちゃくちゃ真面目なボケっていうのはね、僕は3000年後くらいに解禁されるんで。その時まで待ちまーすっていうんじゃなくてね。まあ、3000年分を2秒で凝縮してね、ボケって押すれば多分できるんですよ。ね。100点満点中3000万点取れば多分いける気がする。ガスルーって言うね。気がするーじゃないんだよね。ガスルーの気が抜けちゃう。気が抜けちゃってるから、ガスルーっていうね。ちょっとよくわかんないですね。よくわかんないです、僕は。いや、僕はよくわかってるんですけど。自分のことは自分がよくわかってるわけはねえと。体の隅々までね。今、体のどこが悪いのとかわかんないけど、なんかね、デブだからいろんなとこが痛いんですよっていうね。ため息ついちゃダメだよ。最近困ってることはね、特にないですね。なんね、自己紹介って言ってもね、そんなね、もう、質問してくれよ、この動画に。絶対答えねえから。質問すんなよって話だからね。まあ、なんだって。まあ、年齢言った。それだけかな。もうなんかもうそれ以外言いたくないし。まあ、体重わかんねえな。今すげえよ。
もう7系とか、7系トンくらいですね。はい、もう。うん。7系トンです。嘘です。盛りました。26億トンです。っていうね。盛りましたって言って、盛り盛りの盛りじゃん。ねえ、小池さんもびっくりの盛り土やのって。小池さんは何も盛り土してないしね。まあいいや。盛り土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 よくわかんないですけどね。まあ、盛り土大好き芸人っていうね。ねえねえねえ、何あの、盛り土大好き芸人とか言って、芸人じゃない人が芸人っていうのは何なのそれ。もう人類皆芸人であるみたいな誰かが言ってんのかな。その基準を満たしたらもう人間である以上はもうみんな芸人なのかな。わかんないな。何なの気持ち悪いよな。なんか、禁断ボーイズとかさ、なんか、地元大好き芸人ですとか、ぶん殴りたくならない。いや、何お前、生きてるだけで芸人なのって言って、芸人なの、いや、なんだそれって思っちゃうね。なんだ、気持ち悪いよね。芸人じゃないのに芸人ですみたいな、なんか、俺がね、なんつうんだ、オペラ歌手ですって言ってるくらい気持ち悪いよね。うん。いや、オペラ歌手がちょっとなんか風評被害言ってんじゃない言ってんじゃないの ないな、ここ。この指の動きを見せないと意味があんまりないんじゃないかなって言ってね。あの、見せたところで何も意味はないんですけど。意味は生まない。それが羽島清志郎です。かっこいい。まあね、特に、まあ、僕の動画投稿の頻度ですね。6分になってようやく言うか、今のところ3日に4日に1回なんで、あの、1週間に1回です。まあ、嘘です。わかんないです。毎日やるときもあるし、まあ、やらない方の方がいいです。多いです。4日に1回です。うん。で、僕は、まあ、過去動画が大量にあるんで、それ見てください。投稿、だからまあ毎日 1.2 本投稿なんですよ。だからもう、年間で言うと 1.2 本くらい投稿してると思います。はい。1.2 本くらいね。っていうか、よくよく思ったけど、今撮影してるのが2018年の5月23日。もう半年終わるぞ。俺は何してきたんだよ生きてきたんだっていうね。いや、まあ親のおかげですけども、もう、まあなんつうんだその、なんだろうな、まあ、んならん、がんばらん、がんばらん、がんばらん。まあね。うんち。やっぱうんちは面白いってことで。まあね。これね。これ俺はあんま美味しくないと思う。で、俺があんま美味しくないって言って、その影響力のある人が美味しいっていうのはやめてほしい。やっぱ俺、周りに流されるタイプだから、それだと、美味しいのかなって思っちゃう。うん、でもね、外側のシュワシュワはうまいんだよ。やっぱ俺、外シュワは好きなんですけど、中のやつはね、あんま好きじゃないと言いつつもったいないから最後まで食うんですけど。うん。うまい。まあ、こんな感じだな。うん。あと、投稿頻度。あと、誕生日は、12月25日です。でも、誕生日迎える1日前になったら誕生日が2日ずれます。なんで、僕、誕生日一生来ないです。うん。あれね、ずれるんですよ、俺、誕生日が。うん。かわいそうでしょ。うん。どっちにあるでしょうか。いや、答えなくていいです。答えさせないっていうね。答えなくていいですって。アーモンドチョコレート。まあ、なんだ。まあ、チャンネル方針は、わかんないです。特にないです。ないね。オールジャンルってわけでもない。だから、はじまジャンル。ジャンルイコールはじまです。ジャンルははじまです。うん。
そんな感じ。まあね、特に、なんかないですね。ほんとないな。もう方針はないですよ。まあ続けることだけですよ。なんで薄く伸ばす感じですよ。いや、毎日やったらそれですぐ飽きますよ。2日で飽きる YouTube やることなんて。なんでかって、毎日俺はやりたくないんだ、YouTube を。見るのは毎日やってるけど。やるのはめんどくさいんだって。っていうのは嘘。ぶっちゃけ、眠くなるとこを我慢して話すのを毎日できればできる。ぶっちゃけ毎日やろうと思えば。でも寝ちゃう。誘惑に負けちゃう。って感じでね。もう自己紹介なんかしたくねえと。自己紹介なんか二度としたくねえぞっていう動画でした。え、帰れっていうポーズしながら二度としたくねえぞっていうね、なんかもうむちゃくちゃですね。なんか避けるチーズみたいな会話でしたね。はい、ということでね。なんか、はい、ということでね。なんかうまくやったったぜみたいなね。気持ち悪い反応でした。皆さんもね。ね。あれですよ、本当に。あれだな。うんこした後は、しっかりお尻拭きましょう。でした。バイバーイ。終わった終わった。疲れた、マジで。ふざけんなよ。疲れたな、腰で。
いやもうこういうさ、ボケ落ちやめようよ。なんか、復活したけどさ、意味わかんないじゃん。お疲れみたいにやって、6分くらい黙るっていう。ぶっちゃけ30分黙りたいんだけどね。6分はちょうどいいな。はい、ということで、再開ということでね、急に喋るってね。急に、始まは、スコップ、喋る。喋る。スコップ！はい。あ、もうダメです。おしまいだ。おしまいだ。おしまいだ。カーテンの色を白にしたいんですよね。なんでかっていうとね、蚊が飛んでるの分かるんで。蚊が止まってるの分かるんでって、サイコパスみたいな理由ですけど。あざした。アーモンドチョコレート。はい、おしまい。バイバイ。